かりと上げすぎないように、その辺、はい、かかとかじゅう、かかとかじゅう、やり始めるんです。上がってきてますよ。上がってますよ。右左です。はい、左、左手を押し出すですよ。そう、はい、次も構えて、そう。です。この向きを今向きあれ見てください。前を向いてます。後ろそうです。やってると分かんないですよね。分かんないですよね。今いい感じです。このまんまちょっと遠くを見て進む方向、もっと右を見たいです。バンピングバンピング。